皆さんおはようございますというところで、ただいまキャンプ場に向かっておりますと、今は朝の9時20分ですね。これから高速道路に乗って一路ほったらかしキャンプ場に行ってまいりますと。天気は晴れと風はややあるかなって感じですね。さてさて、どんなキャンプになることやら1泊2日楽しんでいきたいと思います。前回行った時ね、強風で焚き火はできなかったので、今回はリベンジとなりますが、ちょっとね、このね、東京都内まだ風が強いので、ほったらかしキャンプ場がね、果たして風が止んでくれるといいなという状況でございますと。やばいね、2回連続強風で焚き火できないとちょっとさすがに落ち込むよねというわけで、まあどんな、キャンプ旅になることやら、これから1泊2日のキャンプ旅楽しんでいきたいと思いました。さて、高速道路を降りて、ただいま馬肉で有名な長谷川精肉店に向かっておりますと。これがね、まもなく斜め左です。やはりほったらかしキャンプ場に来たら、目的地周辺です。馬肉を食べないわけにはいかないというね。運転お疲れ様でした。駐車場がここの弥生食堂の駐車場なんですよね。よいしょ。やってそうですね。よいしょ、到着。やってきました。馬刺しの肉の長谷川精肉店でございますと。はい、馬刺しを買ったのでクーラーボックスに入れてね、持ってきたいと思います。はい、長谷川精肉店で馬肉を買ったので、次は食材を買いに綿半ですね。ほったらかしキャンプ場から近いですね。スーパーにあるのかなによってちょっとね、朝食のご飯ですね、朝食のパンと、あとフルーツがね美味しそうなのがあったら買っていきたいなと思っていますと。はい、こちらで買い物していきます。さて、綿半で買い物をしたので、これからほったらかしキャンプ場に向かいますと。今ね、朝の11時15分なんですが、なんと気温が15度でございます。あったかいっていうか暑い。もうすっかり春ですね。3月も13日になると暖かいということで、いや何やら気温が20度近く今日は行くということなので、もう完全に春キャンプですね。頑張っていきたいと思います。ここの交差点がゆるキャンの1巻かな、ゆるキャン第1巻に描かれていた交差点ですね。有名な場所でございますと。ここまで来たらもうすぐですね。およそ800メートル先、左折です。ほったらかし温泉&ほったらかしキャンプ場はもうね、フルーツ公園の中を通って抜けていく感じなんですよね。前回ね、フ
入るわけないだろうと思ってまっすぐ行ってえらい目にあったので、今日は間違えないようにしたいと思います。左折です。この先右折です。ここをね左折してフルーツ公園方面に入っていくのが正しい道のりですと。ここを入ってすぐ右折と。そうすると近いですね。およそ 2km 先左折です。ちなみに正面に見えるドームが、なでしこたちがフルーツパフェを食べた喫茶店があるドームですね。ただ11時、確か平日は11時からしかやってないと思うので、早いと入れないですね。今はちょうど今空いたばっかりかな。今日はアーリーチェックインで予約をしたので、11時45分に、整理券が配られるので、早めにね行ってから時間があったらパフェを食べに寄りたいと思いますと。実は2日前に来てますね。ここね、家族でほったらかし温泉に来ましたと。ここ左がほったらかし温泉ですね。そして右ほったらかしキャンピングフィールドでございますと。到着しましたよ。よいしょ。11時22分到着。よいしょ。はい、やってきました。ほったらかしキャンピングフィールド、ほったらかしキャンプ場でございます。今日はぼっちサイトにお邪魔したいと思いますと。ちょっとね今日は天気がいいので富士山が見えるので、そちらを見てみたいと思います。はい、ほったらかしキャンプ場から見る景色です。右側のね奥の方にある黒い建物の奥が今日泊まるぼっちサイトですね。今日は富士山がドーン見えますね。ちょっとね木の向こう側になりますけど、今日はね富士山が顔を出してます。前回ね見れなかったので朝はね、今日は見れてちょっと嬉しいですね。まだ雪化粧をしていますと。さてこれからね整理券をもらってぼっちサイトに行きたいと思いますと。サイトは受付の駐車場から左かな。結構ガタガタ砂利道なのでゆっくり徐行運転で行きたいと思います。残念ながらね今日一番上のですね、散歩というですねカフェは、木曜日定休日でお休みということなので、こちらですね左へという形になりますと。山鳥をねやってるんですよね。3時からかな。こっちサイトは左ですよと。風はね今日は大丈夫ですね。5メートル以下なので問題なし、焚き火もできると。よいしょ。ここを抜けて行きますよと。おお、開いてるね。今日も3段目に幕を張りたいと思いますと。前回と一緒のとこがいいかな。3段目の3番サイト、前回と一緒のとこに張りたいと思いますと。よいしょ。ここがいいな。はい、今回も3番サイトに陣取りましたと。風はそんなに吹いてないので焚き火はできそうですねと。早速設営していきたいと思います。
テントが張り終わりました。本日のサイトはこんな感じでございます。レイアウトをぐるっと見てみましょう。残念ながらね、富士山がね、雲に隠れちゃいました。今日もぼっちサイトの3番サイトですね。本日のレイアウトはこんな感じでございますと。こんな感じ。本当はね、薪ストーブ持ってきたんですけど、今日ね、あったかいので薪ストーブいらないので、これはね、今日は薪ストーブ省略でいきたいと思います。こんな感じですね。ちなみになんですけど、ただいまの気温が1時46分で外気温26度。暑いですね。こんな感じでございます。風がね、たまに強く吹くんだよな。今5メートルぐらいありますね。相変わらずいい景色でございますと。こんな感じ。富士山はあの辺に見えるはず。またね、雲が晴れてくることを期待しましょう。はい、設営が完了したので、とりあえず一服つきたいと思います。じゃん。ほったらかしといえばこちらごくりでございます。いただきます。ケピ、うまい。
ごめんなさい、ここのちょうどこの店の下ぐらいにそういうのかなっていう午前中ずっとから7時半でしたよね。6時半ぐらいから発生して、上の人が言ってましたけど、あんまり家に帰ってたんですよ。だから結構雲の上に出てた。富士山の方が見えない。今うっすら見えてますよ。本当だ、富士山が見えてきた。富士山がうっすらと見えてきた。嬉しい。いただきます。うまそう。うま。濃厚。イノシシです。うま。うまい。いただきます。
うまっ。うん、うまっ。うん。うん、うまっ。そしてべったらつけて、うまい。
締めはいちごいただきます。いただきます。ビン
事撤収も終わりましたので帰りたいと思います。最後はアクエリアスで。いやー、いいキャンプでした。